左行けば国道161号線、右行けば西浅井、西浅井って言うんですね、浅井、奥琵琶湖パークウェイということです。海津大崎ということです。
歩いてきた道を、反対側の、家から見た光景です。海津大崎の桜並木は1936年6月に大崎トンネルが完成したのを記念して
牧野町の前身である海津村が植樹したもので、満々と水をたたえる琵琶湖の青と東山連峰の緑の間を可憐なピンクの花びらが帯状に伸びる景観は奥琵琶湖に春の訪れをつける代表的な風物詩である。延長約4キロにわたって、約600本のソメイヨシノが植えられているということです。